プ場。何種類かある。でも想像のブリュワーとはちょっと違かったね。なんかこう醸造のこういう日本の湘南みたいなとこなのかな。あ、うまかった。できた。うわー、カメラ濡れちゃうわこりゃ。令和ですかね。令和。平成生まれもすべて今。そうですね。古く時代遅れた。仲間になった感じですね。
自分の荷物見てよって感じ。あれ？あ、キャラメライズドなったんじゃないこれ。なったね。ナス焼いたみたいな。ナスだねこれ。色味が感じ悪いけどなんか美味しそうに見えない。いいチョコレートだよねこれ。え、そう？はよかったよかった。あ、そうだね。あったかいのがいいのかもしれないね。やった、できた。あー、すごい。座ってた。じゃリーチリーチ。なんだお父さんいつもさ、最初。途中なのこれ。途中だ途中。これも途中。やるんですかね。あ